はい、おはようございます。パッソロノです。僕は今、大原港にいてます。前回、レンタカーで回る西表西部編っていうのをね、ご紹介させていただいたんですけれども、今回は東部編を撮影したくてこちらに来てます。西表島は沖縄本島に次いで2番目に大きな島なので、1日で回ろうと思うとかなりきついです。なので、僕の動画の方でも西部編、東部編と分けてご紹介させていただいてるんですけども、そんな今日は大原港を発着点とする東部の、見どころをご案内したいと思いますので、じゃあ早速行ってみましょう。はい、今道路の終点ですね。ここが灰見田の浜っていうところに来てます。ちょっとじゃあビーチの方に行ってみましょう。はい、こちらが、西表の一番終点にある灰見田の浜っていうビーチです。僕も10年ぶりに来ましたけども、思ったより結構広いビーチで、砂もすごいサラサラでね、めちゃめちゃ綺麗なビーチです。人はもちろん誰もいません。I keep trying to find myself lost in your eyes and I can't find my way out. Smoking mirrors, faded views. There's nothing I can do when I'm with you. You light up the dark, got me to places straight from your heart. I know that I'll cave in, give you a head start. We're better together, like birds of a feather. I picture us together when we're not together. I see me with you when we're under the weather. We'll survive the pressure. I will never turn my back, never turn my back on you. There's so many times I counted your lies. We go back and forth till one of us breaks it off. I know I regret it if I don't end it. I swear on my life that this will be the last time. 昔安倍貞夫が主演のなんちゃら南海大作戦っていう映画があったんですけれども、それの舞台になったのがこのビーチです。で、当時安倍貞夫さんと偶然スーパーで会って、うちの長男がまだ幼稚園生の時に一緒に写真を撮ってもらったのを覚えてます。
一応ビーチの隅にちょっとした東屋みたいなのもあります。ちょっとあんまり綺麗じゃないですけれども、日もね防げますし、ここからの景色はでも最高に綺麗です。いやでも10年ぶりに来ましたけども、本当めちゃめちゃ綺麗。砂が特にねすごいサラサラの砂で、あんまり西部の方にはない雰囲気のビーチですね。ぜひぜひ来る価値はあると思いますので、じゃあ次ちょっと行ってみましょう。ここはハイミダキャンプ場です。日本最南端のキャンプ場だそうです。西表には一応ね3つキャンプ場があります。ハイミダキャンプ場、星砂キャンプ場、あとミトレアキャンプ場ってね3つあります。国立公園なんでね、それ以外のところでは基本キャンプは禁止です。なのでもし西表でねキャンプされたい方は必ずこのキャンプ場を使うようにしてくださいね。はい、これ全部サトウキビです。西表のこの東部地区はですね、サトウキビを栽培されている方が多いです。黒糖作りですね。あとはかぼちゃの生産もすごい盛んなんですけども、西表の西部地区はパインとマンゴーがほとんどです。サトウキビを作っているところはないです。聞くところによるとちょっと土の成分というかね、あれが違うみたいで、西と東でも作ってるものが違うということです。なかなかこのサトウキビ畑も沖縄らしくていいですね。はい、これが忘れない石と言われているものです。もともと戦争中ですね、波照間島から強制労働で西表島に多くの方が連れてこられたそうです。そして当時はマラリアが流行っている西表島、たくさんの方がそれで命をなくされたそうで、そういう苦い経験を体験を忘れちゃいけないっていうことで、当時の波照間の校長先生のね残した言葉をこのような形で石碑にしてます。そしてちょうど正面水平線に波照間島が見えます。でさらにですね、この辺りのビーチ、さっきのハイミダの浜とほんとちょっとしか違ってないんですけれども、砂が西部と一緒でちょっと黄色いです。やっぱりハイミダの浜が特別真っ白だったんですかね。この辺はね本当に西部と一緒でちょっと黄色い砂になってます。そして周りは結構大きな岩がゴロゴロしてて、これはこれですごい雰囲気がいいです。なんか面白い景色になってます。石碑の正面の方がなんか崩れてるような気がしてたんですけれども、おそらくやっぱり台風で崩れちゃったのかな。そして石碑の裏にこんな感じで残されてますね。せっかくなんでね、こういうのはきちんと
回復していただけると嬉しいですね。日本最南端。ちょっと面白いのを見つけました。西表島案内図ですね。僕が住んでるのは浦内っていう集落です。で、ずーっとこれが黄色い線が道路なんですけれども、今この豊原です。で、先ほど言ったのが灰見田の浜で、ここが中間港、大原港ですね。で、この間はずーっとほぼほぼ集落がないです。で、船浦があって、ずーっと来て、この白浜で道路は終点。あと半分はもう道路がないです。ここはね、西表の製陶工場です。八重山には、石垣、あと小浜、波照間、そして西表ってね、各島に製陶工場があって、それぞれやっぱ味も違う黒糖を作ってるんですけれども、特に西表の黒糖はすごく美味しいらしくてですね、こちら虎屋さんですね、和菓子で有名な虎屋さんが西表の黒糖を使った羊羹を作ってるそうです。以前はここでも販売してたんですけども、今日日曜日なのでね、ちょっと売ってるかどうかわからないんですけれども、もしこちらに来る機会があったらぜひ食べてみてください。もちろん東京とかでも売ってます。で、あとは普通に黒糖はスーパーで売ってます。非常に美味しいんでね、ぜひぜひ西表黒糖を食べてみてください。ここは去年か一昨年にできて、まだ場所によっては作ってるとこもあるんですけれども、公園です。僕も初めて来ました。駐車場もどこに止めていいのかよくわからないね、ちょっと離れたところに止めてしまいましたけども、まあ西表で一番大きな公園です。そしてこの山猫の滑り台がものすごい滑るっていうので有名な滑り台です。すごい遊具ですね。で、すぐ隣に大原幼稚園と大原小学校があります。せっかく来たんで一回ぐらい滑って帰りましょうね。うわ、すげえ。結構な。怖い怖い。これ結構な急です。途中止めなかったら絶対はみ出してます。皆さんも気をつけて遊んでください。ここが駐車場みたいです。すごくわかりづらいです、駐車場。ただ、遊具がすごい充実してますし、滑り台は面白いですし、トイレもあるし、水飲み場もあるし、
東屋もあるんでね、観光客の方でも、お子さんとか連れてる方は来たらすごい面白いと思いますので、ぜひ、馬マヤパークだったかな、来てみてください。じゃあ、ちょっと移動していきましょう。はい、ここは中間川です。西表でも裏内川の次に大きな川と言われてます。で、この橋のたもとから遊覧船、ね、上流に行くツアーなんかもすごい人気ですし、あと今上流の方にカヌーが見えますけども、カヌーツアーなんかも人気があります。裏内川と違ってこの上流はね、滝があるわけじゃなくて、逆にすごく大きなね、先島周防の木っていう木があります。で、すごく浅いんで、潮が引いた時はいけないんですけれども、満潮のタイミングだと遊覧船でそこまで行って、その先島周防の木、樹齢400年っていうやつかな、の、木を見て帰ってくるツアーがあります。じゃあ、また次のスポットへ行ってみましょう。ここは前良橋のたもとにある先島周防の木の群落です。ちょっと遊歩道になってるので見に行ってみましょう。このね、板根って言って、板の根って書いて板根って言うんですけども、これが特徴の先島周防の木です。1年間で1センチ伸びるって言われてるんで、これだとだいたい樹齢100年ぐらいだと思います。この周辺にね、いくつか先島周防の木があります。この辺はこれ全部八重山ヒです。今おそらくね、潮が引いちゃってるんですが、満潮になるとこの辺も全部水が来ると思います。このタコ足みたいにね、こうなってるのが特徴の八重山ヒです。I keep trying to find myself lost in your eyes and I can't find my way out. Smoking mirrors, faded views. There's nothing I can do when I'm with you. You light up the dark, guide me to places straight from your heart. I know that I'll cave in, give you a head start. We're better together, like birds of a feather. I picture us together when we're not together. I see me with you when we're under the weather. We'll survive the
はい、ここはシーラ橋です。シーラ川ですね。先ほどのがマイラ川。ここがシーラ川。で、ここに、前回の西部編でもお伝えしたんですけれども、東部にある、じゃーん。西表山猫のブロンズ像、1000万のブロンズ像です。なんでこんなところにあるのかちょっと不思議なんですけども、まあ知る人ぞ知るブロンズ像になります。そしてこの橋の上からもマングローブを見渡せますんでね、ちょっと見てみましょう。こんな感じで、後ろに良いって書いてシーラって読みます。で、先ほど言ったマイラは前に良いでマイラ川です。で、どっちの川もですね、カヌーツアーとか、あと最近ではサップツアーがすごい人気があります。で、マイラ川は上流に少しトレッキングも兼ねていくと滝があります。で、シーラ川は滝はないですけども、マングローブの雰囲気がすごいいいのと、あと、サガリバナがいっぱい咲いてるみたいなんでね、夏のシーズンになると、ここで早朝、サガリバナツアーしてる会社も多いみたいです。じゃあ、また次のスポットに行ってみましょう。はい、ここはね、野生生物保護センターといってね、環境省がやってるところなんですけれども、普段はですね、無料で西表のいろんな野生動物の展示がされてます。で、すごい面白いんですけれども、今ちょうどリニューアル中でですね、6月ぐらいにオープンするようなこと言ってたんで、無料です。すごい面白いです。ぜひぜひここは来てみてください。ただ確か水曜日が以前は休館日とかもありましたので、必ず調べてから来るようにしてください。
はい、今こちら由布島に渡るところです。由布島っていうのはこの300メーター沖にある島のことを由布島って言います。今すごく潮が引いてるんですが、満潮の時はもうこの水牛車のかなり上の方まで水が来るそうです。で、スタッフさんがね、三線弾いてる音色、歌声を聞きながらのんびりと由布島に行くツアーがすごい人気があります。由布島自体はちょっとした植物園みたいになってます。昔はあそこにもたくさんの人が住んでて、学校なんかもあったんで、そういう跡を見たりだとか、いろんな、1時間ぐらいですかね、ぐるーっとお散歩して楽しめるような島になってます。I keep trying to find myself, lost in your eyes and I can't find my way out. Smoking mirrors, faded views. There's nothing I can do when I'm with you. You light up the dark, got me to places straight from your heart. I know that I'll give it, give you a head start. We're better together, like birds of a feather. I picture us together when we're not together. I see me with you when we're under the weather. We'll survive the pressure. I will never turn my back, never turn my back on you. There's so many times I counted your lies. We go back and forth till one of us breaks it off. I know I regret it if I don't end it. I swear on my life that this will be theいかがだったでしょうか。今日は西表の東部地区の見どころをいくつかご案内させていただきました。前回の西部地区の方と合わせると結構見どころが多いです。西表島は島が大きいですし、制限速度もね40キロなので、ぜひぜひ時間に余裕を持ってゆっくり回っていただければと思います。また時々ねこんな感じで東屋があって景色がいいところなんかもありますので、ゆっくりとドライブしてみてください。また今後も観光で来られる皆さんのね役に立つ情報を発信していきたいと思いますので、もしよろしければ高評価ボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。